ああ、戻ったか。いよいよ出発だね。じゃあ準備はいいか。ああ、くそ。エンジンが砂を吸ってダメになってる。ここからは歩くしかない。それでも構わないか？問題ない。ドローンでサポートしてああ、任せろ。私もいるから安心です。ベテランの回収屋でも大丈夫は迷うものだ。だが俺たちにはマップがあるからその心配はない。ここのキャンプにも問題がありそう。どうも電力が供給されてないみたいだな。きっとソーラータワーがひどい砂嵐に巻き込まれてるせいだろう。イブ、辺りに衛兵がいないか調べよう。協力してくれるかもしれない。わかった。どこまでも広がってる。かつての文明が丸ごと塵と化したみたい。残ったのだから俺みたいな回収屋がいる。砂漠まで漁るの。地球じゃ見慣れた光景だ。
何あいつ。あのチューブは何？南へと続く輸送チューブだ。あれを使えばネイティブに邪魔されず移動でいいね。
着いた。よし、中に入るか。え、いててて。チューブが。コロニー墜落に巻き込まれたようだな。正直期待した半分の物資もない。まともに使えるものなんて残ってるのか。調べてみる。ああ、まさかフュージョンセルか。年季は入ってるが。本当？まだ。ああ、いたんだ。そう、よかった。だ。
痛い。真逆か。オアシスに着いた。ここで一体何があったの？ベアトリスが探してた人はこの近くにいるはず。アダム、見て。誰かいる。何をしてるの？ああ、クライドだ。驚いた。まさかまだ生きてるとはな。世の中にはザイオンにとどまらず放浪を続ける物好きがいるんだ。大抵はのたれ死ぬだけだが例外もいる。でも何を言うつもりかは分かってる。お前がそうしたいなら。遺体がそこに沈んでる。だがネイティブに襲われた形跡はないな。ええ。でも逃げてるところを後ろから刃物で切られた。もしかして。
ねえ、ここにいたら危ない。ネイティブに襲われたり、それに何？今やってることはそんなに大事なこと？ねえ、聞こえてないの？もう一度言うけど、こんな場所にいたら危ない。そう、無視。追蔵。データを参照して調べてみよう。武器じゃない。もしかして何かを集める道具。しなりはするけど強度がなさ。
驚いたな。天使ってのは驚いたのはこっち。コロニー墜落で全てを失い、それ以来俺は釣りを心街中の水流地下の釣り竿を携えて、最初はそんな。まあそれも随分昔の話だ。ここに着いてからは長い。見てみろ、水が吐きだめみたいなこの世だが、昔はマザースフィアを乗ろう。きっとマザースフィアの道。そう。こんな世界じゃ誰だ。天使のやることにあれ。釣りに興味があればまたいつでも来い。じゃあな。いて。調べてみるか。使えるものを探そう。
天使か。大丈夫。このままじゃまずい。手当てしないと。俺のことは気にしないでくれ。それよりも頼みがある。頼み？大砂漠の砂嵐を不審に思った隊長が、俺もその砂嵐の皆でコロニーの残骸をし、実はテラフォーミングシステムの誤作動に南にタワーがある。そのソーラータワーをドローンを使って再起動させて。ねえ、まずは心配いらない。でも間抜けなことに他の仲間は殺されて。天使よ、俺たちが集めたドローンはそいつらを起動して手を貸してくれると本当に。分かった。あとありがとう。やばいと思ったな。2匹もいんのかい。いて。いて。わあいや、ちょわあ熱いよ。
あれサービスドローン。ボディは無事みたい。全部で4台あるはず。サービスドローン起動。付近の施設がメンテナンス。この衛兵、町ミュウの部下、汝の尊き記憶よ。
起動。近隣施設のメンテナンス。サービスドローン起動完了。施設を確認しました。
サービスドローン初期化中。所有済みサービスリンクス。
兵たちが襲ったやつだ。いけるね。なんでそれ。あはし。衛兵たちに襲ったやつだ。
ガードが。いていて。いやいいってやつや。なんじゃそりゃ。おぞましい化け物。これでみんなの敵を取った。よし、タワーの復旧を急がないと。システムオールクリア。ソーラータワー正常化。再起動成功。よし、リセット。これでキャンプにもエネルギーが送られるから。
あれいた。任務は達成してきた。ねえミュウ、仲間たちのもとに砂嵐も去って汝の尊き記憶よ。えーて砂必要なも強化とかクラフト。
그래다. 네네네네. 와. 에? 뭐래? 에? 됐구나. 모르겠네. 얘가いなくなったああいいねここが砂まみれの廃墟。異常な量のスパークが発生してる。まさかネイティブの仕業。命を落とした衛兵のためにも見つけ出してみせる。イブ見てみろ。
ここは。待って、ネイティブが来る。数が多い。こっちの動きに気づいたのか。痛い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 。おお、もう痛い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 。痛い。やばい。こいつほんと強い。おお。おい。大勢が犠牲になってよくあることだ。特別なことじゃない。たとえ誰であろうとな。ジューンがああなったのもうなずける。彼女だけが生き残った。耐え難いほどの悲しみや後悔は人をあんな風におかしくしてしまうのさ。宝はないかもしれないが、とにかくメモリースティックを回収して早く戻るとしよう。ええ。廃墟でメモリースティックを見て、でもメモリースティックが壊れて、宝物、私の宝。ちゃんと守ってあげられなくて。イブ、渡さずにマザー。彼女なら平気。そうか。
何？嘘だろ。本当にエネルギーがね。こっちによこせ。天使に二言はねえはずだ。急イブ、奥のおい、勝手に見るな。悪いが真相。なんだこれは。たく、そいつは俺の。奥さん、なんで黙ってたの？言えるかよ。こんな個人的なこと。まあこれが事の真相。フュージョンセルは譲る。いいのか？ありがとよ天使。アダム、これってオルカルはネイティブの力を利用して市民をでもオルカルはああ、そうだ。だが多くの人間は真実を求めて、調べてみる。ああ、それがいい。ああ、シスター。残念ながら私の一体何があった？マザースフィアが前に話した通りですが、回収屋から。まさか生きてたの？ええ、そうなのです。命はマザースフィアの祝福ですが、兄のフェリックでも裁きを下すのはシスター。回収屋は頼れるのはあなた。どうか。ここまで来たら仕方ない。ああ、マザースフィア、すぐに座標のデータを。修理、それ。小エビはクライドから買えるはず。天使。あらハニー。へ
おう、ジョーちゃんいらっしねえ、これって一体ザイオンではこういうゃ。資源、こりゃ食いもんだよ。これが食べ物ってだってチューブ入りのペーストに違いだって。お願いだから今のは冗談。こいつは料理ってんだ。実はちょうど困ってて面倒なことを頼みそうなそう、身構え一つ足りねえもんがあってな。ああ、本当か？テレ考えとく。ずっとお待ちしてました。ええ、ああ、よかった。ええ、受け取っああ、あなたでも安心して、永遠にね。ねえ、ベアトリス、彼を襲ったのは本当にネイティブだったの？天使様、なぜそのようなことを聞くん？あの傷跡はあの場にいなかったくせに、あの人は確かにネイティブに殺された。この目報酬はお渡ししますから。さあ行きましょう。3つ目のドローンのアップグレード。
今日はこんなとこにしたいと思います。はい。まあ、次回も引き続きステラブレイドを続けていきたいと思いますね。ありがとうございました。失礼します。